ヒュー・ニコルはスコットランド出身のプロ野球選手。ポジションは主に外野手だが、稀に内野も守った。19世紀の俊足選手。右投右打ち。1881年にシカゴホワイトストッキングスでメジャーデビュー。だがここでは目立つ活躍ができず、1883年、セントルイス・ブラウンズに移籍。以前より出場機会が増え、レギュラーの座を掴んだが、打率は毎年2割、中盤程度など、課題も多かった。1886年に38盗塁を記録し、俊足ぶりを見せるようになると、シンシナティレッドストッキングスに移籍した翌1887年には、年間138盗塁という、凄まじい記録を残した。1888年にも103盗塁で2年連続、100盗塁。1889年には、リーグ4位の80盗塁など、この3年間で自慢の俊足を大きくアピールした。しかし1890年は50試合出場に終わると、その年が現役最後になった。現役生活は10年と短かった。1921年、インディアナ州ラファイエットで死去した。順位は年度最終順位。ありがとうございます。